こんにちは、ギャラクシーピンクテンプルの淡路島彩です。今日は淡路島の大浜海岸という、割とたくさん夏になったらお客さんが来る海水浴場のビーチに来てます。ここはですね、私高校生の時ボート部だったんですけど、ここでみんなで練習して、花火したり肝試し山でしたりですね、結構楽しい思い出がいっぱいあります。高校のボート部の友達は今でも結構仲いい子がいて、すごい濃いいい時間を過ごした部活、高校生活だったなと今でも、学校に入って部活に入ってよかったなと思っています。高校生の時に結構みんなでそういう議論したりとか熱く語ってですね、濃い時間を過ごせました。はい。でまた何喋るか考えてないんですけど、どうしようかな。今日昼間は山で動画一本撮ったんですけど、今さっきちょっとこの道の通り海のそば通ったんで、海でも撮っとこうと思ってどうしたい撮りました。ちょっと風邪ひいての喉が痛くて声がおかしいんですけど、ですね、私その一本前の動画でも言ってたんですけど、しばらくまあちょっと引きこもっててですね、気持ち的にもまあ行動的にもで、まあ闇との向き合いみたいな、まあずっとまあ何年か前からずっとあったんですけど、まあそれもどっちかっていうとやってもやってもまた出てくるもんなんですよね、闇なんて。はっきり言って今世だけじゃない、過去世も含めて自分だけじゃない全体の闇だってあるから、それはもうみんなとの共同作業なんだなと思うんですね。だから誰かが闇に巻かれてたら、その人が悪いとか人は波動が低いとか、そんな話ではないと思うんですけど、なかなかそれもすごいこう比較、競争の世界に言うと難しい、そう思うのは難しいかなと思うんですけど、自分がねその闇に落ちて弱れば弱るほど、ある意味そういう辛さが分かれば、そこを切り捨てないで済むようになれるのかもなっていうのも思います。自分が辛ければ辛いほど、情けない自分を知れば知るほど、同じそういう状態にいる人を他人事に思えなくなるので、私もそうですね。自分がそういう弱さを認めてない時はやっぱり切り捨ててしまう、そういう人を切り捨ててしまいそうになるし、まあそら波があっていつでもそうだったりそうでなかったりするんですけど、まあ人間は弱いし安定しないし逃げたくなるし、そういうもんなんだよなと思うんですよね。でそれを否定せずに、そうなってもまあ大丈夫っていうか、それをOK できる自分がいて、
なおさらそれを共有して OK だよねって笑い合える人がいたらすごい安心するし、宝物のような関係性だろうなと思います。本当は出会う人みんなそうなっていけるはずだなと思うんですよね。せっかく出会ったというか会うってことは本当はそういういい縁になれるはずだと思うんですけど、まあお互いの不具合とか不出来あるいはまあ魂の約束で悲しい出来事になることもあるけど、まあその悲しい出来事も大きな目で見れば関わるっていうこと自体が愛だと思うので、関わり合いを持って時間と空間を共有した人っていうのはまあ胸をえぐるような辛い思いをまあした相手であったとしても大きな目で見ればやっぱりお互いに愛を共有したのかなと思いますね。これはなんていうかな、法則とかルールとかポジティブシンキングでもなくそう思うってことでもないんですけどね。うん、そう思うってことではないです。それが正しいとかでもないです。はい、難しいですね。そのルールブック法則とかバイブル的な何か観念があると会話はしやすかったなと今思うんですよね。そういう土台になる考え方とか論理がない状態ですごく喋るのはかなりなんか難しいんだなっていうのを今感じてます。自分はだからそのぐらいやっぱ思考で喋ってたんですよね。今まで自分の在り方も考え方もそういう土台をもとにすごいいろんな観念をもとに喋ってたからスラスラ言えたり何をあれしてもまあすぐ答え的な何か自分の意見はすぐ出せたんですけど、今ちょっとそれが難しい。自分のルールブックなくしてしまったんでね、偶然ですけどなくなってしまったので難しくなりました。だから時々今ブログで文章を書いたりするのも自分の言葉が今の自分の気持ちにフィットしなくて違和感を感じることが結構あります。言葉で全部表せないっていうのはよく会話で出てくるんですけどそうだと思うんですよね。言葉って一つを表すのにいくつも費やさないと表せないから、気持ちはもう本当に多面的にいっぱい今起こってるから難しいけど、それでも言葉を使うのはやっぱりそれはコミュニケーションっていう愛情だと思うんですよね。難しいところ、本来できないところを言葉というツールを使って伝えたい、伝えようとする相手への愛だし、言葉というものに残して知識もいろんなことも時空を超えて次の世代に伝えるとか会ったこともない人に伝えるのはやっぱり愛だと思うんですよね。だから今ちょっと私はその言葉の使い方が慣れないけどちょっと慣れてまたうまく言葉を使えるように努力したいなと思ってます。ですね、夕焼けがすごい綺麗ですね。なんかもう
すいません、どうもなんかこれでいいのかなっていうぐらいにふぬけている気が自分ではするんですけど、この動画自体も。まあでも今これしかできないのでお許しください。またいろいろ変化していくと思うんですけど、それぞれがですね、それぞれの思うありたい毎日、リラックスしてやりたいことをやりつつ、たまに会って何の遠慮もなく気兼ねもなく喋ったり、そういうのができたら幸せだろうなと思います。私は今ちょっとまだ自分が引きこもり状態で、今すぐちょっと難しいんですけど、またいろいろ整えてエルハズでもオープンしてしたら、なんかちょっとまたお茶したり、エンドレスなトークができる場をまた作りたいなと思います。また取り留めのない動画となりましたが、いつかまたこの動画を見ている人とどこかで会えたら嬉しいなと思います。会えますように。ではさようなら。